ローソンだって。ローソンもダメだ。うわあ、テレビ局だ。ねえ。あ、ジュンジュンジュンの店もダメだ。ダメだよ。みんなダメだ。ここの車も。ねえ。みんなダメ。うちがあっちどうなってんだろうな、あっちのうちが。ね犬小屋あるわ、犬小屋。犬もダメか。あ、見てね、このリンゴも。リンゴもダメ。フェンスも見てじゃん。そう。すごいじゃん。すげえよ。ひろきは前見てね。うわみんなほら。あ、ここ車だってみんなそうだよ。これうちの会社でやったんだ。してる。みんなゴミだ。ほら。うわゴミ。車。えらいこっちゃだ。ねもうみんなやる気なくなっちゃってるな、これ見れば。もう疲れちゃって。あんなの車やられてほう。うんおー、すげえ。これみんな終わりだ。中もうダメ。みんな出したんだ。そうにして。すげえな。フェンスもボロボロ。うわすごいね。すごい。ミルクも。友達のとこもすごいよ。この辺一番ひどいところだろ。うわうわ車多い。いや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 。いやいやいや、これ廃車だね。会社だよ。みんなダメじゃん。みんなダメだよ。あのダンプかあっち行ったら走ってんの。あのダンプね。おっせえな、早く行けよ。友達どこだ。友達どこ来た。順は知らねえんだ。今日名前だけしてでピピやってピピやってく。知らない人だから。社長さんいないからいいや。そこもそうなんだよ。北山商ですね。うわこっちゃだね。ずっとあそこのファミリーの辺でしょ。そうファミリーマートにいました。そうだよね。あのダンプが遅いっきりじゃん。前でいねえじゃん。そうだよ。何言ってんだよ。ダメだ。メシアが全然ダメだね。ダメだよ。うわー、うちみんな入っちゃったわ。車両機もダメ。多分お金拾うことあるよ。あるよね。お金も流れていっちゃうもん。そう。だって北山商業の男は危ねえもん。貯金箱じゃねえもんあれ。ただ机の下に男のいたり。みんな流れちゃう。そう。これもまあそうだけど。セブンイレブン全然ダメだ。この状態、ガラスもちっちゃばけてる。ね。いや、
だねみんな出して外に干してそう干したとこでもう使えないよ。みんな使えないよみんなゴミだ車も全部なんでそうだよだから長年大学車うちうん全部ダメじゃん全部だ。うんいやみんな機械蓋開けて乾かしてるカインズホームもダメだって言ったなそういえば。ダメって言ってましたよえらいこっちゃ。えらいことっすねうわーこの辺もそうカインズホーム全然ダメだ。もう手が加えられて全部ダメだね。売れないでしょ。売れないでしょもうそれと出したやつは全部ダメだよ葬儀場だってダメだろ、これも。うわあそこ車そうだ車ちょうどこのファミリーの辺までだったんだな。そうそうそうそれで向こう行ったら大丈夫なんだよその車を置いてやられたんだよ車やられてんね、でこういうのなかなか匂い消えねえんだよってね、すごいわ。このスタンドはやってるのかやってないよやってない？やってないやってないファミリーだってやられてんじゃねえの？ファミリーもやられてるよまだ来てるよ水来てるんだけどほらこっちだって来たよな。来てるじゃんもう出してんのもっとこっちまでワークマンの辺も来てるんだよじゃワークカーじゃん違うワークマンまで来てんじゃん全然ワークマンダメじゃん。嘘じゃんねみんなほらファミリーまで良いとかなんて言ってたけどそう全然ダメなんだわ。この辺だってそうじゃんほら全部使ってるわ。うわブルーライン全滅だなうんこうやって見れば。小林大平堂のとこもダメだったもんな。ダメこの辺はダメまあこの辺若干まあだねほらこの辺あダメだ車ダメだダメだこっち水来てるよ。うちだってダメじゃん。そう全部ダメだ。全滅だよそこだって出してんだよねこの辺どうだこのよ。辺は大丈夫だねこの辺なんとなくこの辺は大丈夫だ大丈夫そうだ。この辺が高いからね。そうあこの辺大丈夫だじゃあここで動画止めるね。そう